この時間はゲストをお招きしています。本日東証マザーズから第1部へ市場変更となりました。証券コード6048、株式会社デザインワンジャパン代表取締役社長高畑康夫さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。一部上場おめでとうございます。ありがとうございます。御社は去年の4月に新規上場されて、はい、その時にも社長にはこちらのスタジオにお越しいただいたんですけれども、はい、今日から一部企業ということですが、どんなお気持ちでいらっしゃいますか。はい、東証一部ということで、設立会社を創業した当初からですね、こちらは目標としていましたので、少しホッとしている部分はあります。ただこれから新しい株式市場においてですね、担う役割というのは非常に重くなってくると思いますので、しっかりと気を引き締めてやっていきたいと思います。前回もご説明いただいたんですけれども、はい、改めて事業内容からお話しいただけますか。はい、弊社は駅店というサイトを運営しています。駅店というのは国内最大級のオールジャンル型の店舗データベースです。オールジャンル440万店舗、今日の店舗数を掲載し、また150業種以上を掲載しております。消費者に対しましては、駅店から店舗情報を提供し、来店していただいて口コミを投稿していただくというところになります。また店舗に対しては、店舗情報を掲載できるようなシステムを提供し、そちらの方で店舗情報をどんどん掲載していただくと、また駅店を通じて消費者がお店に行くところをサポートしているというところになります。消費者とまた店舗から非常に多くの店舗情報を掲載していきますので、駅店には非常に多くの膨大な店舗情報が蓄積されてきているというのが現状です。また店舗情報には3種類の掲載の形がありまして、一般掲載、無料掲載、また有料掲載と3種類あります。順に店舗の情報がより充実し、集客効果も高くなってくるというところになります。はい、私も実際に利用したことあるんですけれども、はい、例えば美容室ですとか、まあ、整体マッサージのお店を探すときに、まあ、便利で、はい、まあ、お店側にとっては集客のツールになるということですよね。はい、去年お越しいただいたときよりも掲載店舗が増えてますよね。はい、これかなり順調ですか。そうですね、はい、徐々に店舗数の増加ペースというのは高まってきています。で、次のページになりますけれども、はい、業績のところですね。はい、売上、利益ともに非常に順調に推移してきています。2016年の8月期においてはですね、まだ引き続き人材の採用、また広告宣伝費への投資の方は継続して行っておりますが、利益率の方も 30% 以上を維持して、推移してきております。はい、増収増益基調が続いているということですね。はい、そうですね。はい、で御社8月決算ですけれども、はい、まあ、今期の見通しは3月に一度情報修正しているものをですね、はい、まあ、それが今表記されているということですけれども、はい、売上高で14億5500万円ということですか。はい、はい、情報修正、した以降もですね、非常に順調に生きている状況です。あ、はい、はい、そして先ほどお話にありました、はい、店舗数の方はどんな状況でしょうか。はい、3クォーターの有料掲載の増加数が2クォーターに比べまして 1.6 倍程度になりまして、1532店舗と過去最高の伸びになってきております。要因としましては、営業のノウハウの蓄積、さまざまな営業のところで改善を続けてきておりまして、そちらのノウハウが蓄積されてきたというところと、あと営業支援システムですね、店舗向きに営業する際に用いています社内で開発したシステムの方をさらに改修してきておりまして、そちらの効率が高まってきているというところがございます。従来のペースから一段と店舗掲載の加速スピードが加速してきている状況です。また KPI としている無料掲載の方の店舗数の伸びも非常に順調に来ています。
少しずつですが加速している状況にあります。はい、はい、順調に来ているというお話なんですけれども、はい、そんな御社の強みということで、はい、ご紹介いただけますか。はい、弊社の強みになりますが、営業のプロセスですね、そちらが非常に効率化されているというところがあります。自社で開発しました CRM のシステムを活用しまして、お客様の声、ユーザーの声を CRM に蓄積してきています。現在150万件の顧客商談データが蓄積されておりまして、そちらをもとに営業戦略、どういうふうにして営業していくか、失注の理由を分析し、より売れるために広げていくためにどうしていくかというのを常に改善してきております。店舗数が増えてきているということなんですけれども、はい、まだまだ開拓の余地というのはありそうでしょうか。はい、こちらが営業プロセスになります。一般掲載、無料掲載、有料掲載、またオプション利用というふうに顧客化がどんどん進んでいくような流れになってきています。でサイトを利用しているお店関係者の方が駅店を見て、で無料掲載、店舗の情報を無料で掲載できるということを案内していますので、そちらを見ていただいて無料掲載登録をしていただきます。無料掲載登録をしていただきますと、こちらの方からメールであったり電話のアプローチをして有料化していくというような流れになってきています。でこちらの営業プロセスを非常に効率化し、システム的に有料化していくような流れになっています。また一般掲載が440万店舗に対しまして、有料掲載は現在1万4000店舗強ですので、比率としてはまだ 0.3% 程度です。ですのでまだまだ広げられる余地はあると我々考えております。はい、それではそのあたりも含めまして、はい、今後の成長戦略についてお伺いしたいんですけれども、はい、どのようなことをお考えでしょうか。はい、現在我々が注力してきたのはこちらのリラクゼーションのジャンルになります。以前はなかなかその大手のリラクゼーションのサイトがなかったので、弊社の方で注力してこちらを広げてきたという経緯があります。現在比率としては 65% がリラクゼーションのジャンルですが、こちらは以前に比べますと非常に比率としては下がってきている状況にありますが、店舗数としてはまだまだ伸びておりまして、右のグラフのように順調に推移してきているという状況があります。こちらのリラクゼーションのジャンルは引き続きより深く展開していくというところがあります。はい、その他のジャンルについてはいかがでしょうか。はい、現在業種の展開、リラクゼーションに加えまして様々な業種に展開するということをやっております。歯科であったりヘアサロン、学習塾、これらの重点的に行っている業種に加えまして、地域の暮らし系ジャンルも順調に推移してきております。例えばリサイクル屋さんであったりとか、クリーニング屋さんであったりとか、花屋さんであったりとか、それらの地域に密着した小さな小規模店舗をですね中心に今広がってきているという状況があります。右のグラフのように緑の部分ですね、こちらが暮らし系の業種になりますけれども、こちらが順調に推移してきている、増えてきているというところになります。はい、そして成長戦略の3つ目ということなんですけれども、はい、こちらいかがでしょうか。はい、現在無料掲載、有料掲載合わせまして十数万店舗の駅店の店舗の会員様がいらっしゃいます。で、現在集客というところを中心にお店の経営のサポートを行っておりますが、それに加えていろんな業種、いろんなサービスを拡充していこうとしています。例えば顧客管理を中心としたマーケティングの領域であったりとか、あと採用を中心とした人材系の部分であったりとか、これらのサービスを駅店のプラットフォームを通じて今後よりいいサービスを拡充していこうとしています。また現在無料で歯科駅店を使っていただけない、いただいていない店舗の方にもですね、さまざまなサービスを提供していくことによって有料化していったりとか、また顧客単価がアップしていくということを目指して、より拡充していきたいと考えています。
まあ、新サービスも準備されているということですね。はい、わかりました。それでは最後になりますが、番組をご覧の投資家の皆さんに向けて、はい、社長からメッセージいただけますか。はい、現在ですね、弊社のビジネスモデルは非常に安定的に成長してきております。ビジネスモデルとしてもストック型ですので、店舗数が増えれば増えるほど業績は安定し、利益率も高まっていくということですので、株主の皆様にはより安心して持っていただけるような、そういう会社にしていきたいと思います。また今回東証一部へ市場変更ということで、今後弊社の信用力もより高まっていくと期待しています。採用面であったりとか営業面、より加速していける環境が整ってきたと思いますので、引き続きよろしくお願いいたします。はい、この時間は株式会社デザインワンジャパンの高畑社長にお伺いしました。今日はありがとうございました。ありがとうございます。